はい、どうもあきらです。今回は藤井風さんの「ウォーキングハード」っていう曲の、弾き方解説というか特徴みたいなのを解説していきたいと思います。この動画を撮っている僕はアコギ歴20年以上の講師をしております。で、前に藤井風さんの「ウォーキングハード」を弾いてみたっていう動画も出してるので、よかったらそっちも見てほしいんですけども、今回解説したいのはウォーキングハードに使われているメロディーですね。これコードで言ったら D マイナーっていう D マイナーあたりのコードが使われてるんですけども、テンションコードみたいな形で弾くと、この曲のメロディーの肝になってるのがここの音じゃないかなと思うんですね。これ音で言うとドレミのミの音ですね。これが特徴的なんですけども、いわゆるちょっとエモい感じっていうんですかね、感じ方人によって違うと思うんですけど、僕は結構エモい音かなと思ってまして、B メロとかちょっと雰囲気変わるんですけども、またサビでこの音が使われてますね。確か他の動画でも藤井風さんの特徴みたいなので、テンションコードっていうのをよく使われるっていうのを、今回の曲もですね、めちゃめちゃテンションコード祭りみたいなコード進行じゃないかなと思ってます。ローコード、この辺で弾く Am7 あるじゃないですか。ここでちょっとテンションコードっていう、こういうので弾けたりするんですよね。D マイナーとかもここで弾けたりするんですけども、もうそんなに音楽理論詳しくはないんですけど、ここのところを小指を半音下げるとこういうエモい音が鳴るんですけども、ジャジーというか、洋楽っぽい響きが出せるんじゃないかなと思いますね、この辺で。しかもサビの部分実際英語だったりとかするので、本当洋楽の世界観じゃないかなと思います。藤井風さんを好きな人とかのコメントを見てたら、J-POP っていうよりもワールドミュージックですよねみたいなコメントをたまに見たんですけども、本当にその通りだなと思って、別に J-POP が悪いとかいいとかそういう話じゃないんですけど、J-POP って結構分かりやすいコード進行が多いですよね。例えばあいみょんさんとかスピッツさんとかゆずさんとか、優里さんとかもちょっと難しいコード出てきたりしますけど、基本的にはそんなにテンションコード祭りな人は少ないと思うんですけど、あれですかね、最近の人めっちゃ難しいコード進行が流行ってるイメージがありますね。バウンディさんとかも結構テンションコード出てきたりしますし、名取さんとかも結構使ってる方じゃないかなと思いますね。全然ウォーキングハードと話それますけど、名取さんの何でしたっけ、オーバードーズとかで、こことか多分ね使われてると思うんですよね、ウォーキングハードと同じような音が。これは E マイナーのテンションコードだったりするんですけども、じゃあちょっと話戻しまして、1個目の特徴としてはウォーキングハードの、このテンションコードのこの右の音、これがエモい感を出してるっていうところですね。で、2つ目の特徴があるとしたら、テンポの取り方ですかね。この曲ってずっと跳ねてるというか、こういうリズムの取り方してるじゃないですか。で、このリズムの取り方って1、2、3、4っていう普通のメトロノームで取っても、取れんことはないんですけど、倍とかで、なんならもっと細かく取ってんのかわかんないですけど、1等、2等、3等、4等、1等、2等で取ってもいいし、なんならもっと多い、タカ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 
系のなんか洋楽っぽい感じの人は捉えやすいんじゃないかなと思います。まあ全部英語なんでね、僕歌えないですけど、サビの部分でメロディーのふわりが「テテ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 
とかのリズムでこうリズム感を感じてないとなかなかこう歌うのが難しいポイントじゃないかなと思ったりします。まあ、この曲基本的にはこうジャージャツジャージャツこのリズムで進んでいく感じなんですけども、まあ、それに加えてこう歌のふわりとかがめちゃめちゃ難しい歌かなっていうふうに僕は感じました。
まあ、僕のチャンネルって基本的にアコギ初心者さん向けとか言ってるんですけども、藤井風さん、まあ、大好きなんですね。で、藤井風さんの解説をしてしまうと、どうしてもどこが初心者向けやねんみたいな内容になっちゃうので、まあ、弾き方解説っていうよりかはあくまでもまあ特徴の紹介みたいな動画に収めとこうかなと思っております。まあ、あんだけね、世界ツアーとかも回りながら、こんないかついなんか攻め攻めの曲とかを出してくるあたりがもう、まあ、さすが藤井風様って感じですし、まあ、ちょっとまた流行りに乗っかって曲解説なんかをね、させていただきました。で、僕のチャンネルでは普段アコギ初心者さん向けの情報を中心に一応発信しているつもりです。概要欄のところにアコギ初心者の教科書っていう無料プレゼントもお渡ししておりますので、よかったらそちらね、ゲットしてみてください。最近再生リストをちょっと見直して、初心者さんに役立ちそうな知識みたいなのをこうパッと見つけていただきやすいように、一応動画をこうチョイスしたつもりなので、まあ、よかったらそれも見てみてください。まあ、ぜひよかったらチャンネル登録やグッドボタンもよろしくお願いします。最後までありがとうございました。アキラでした。